箱入り息子です。今回はですね、はい、舞浜でね、お仕事があるんですよ、この後、うん、そのお仕事の舞浜の近くにディズニーランドがあって、ディズニーランドの近くのショップ、ボンボヤージュ、ボンボヤージュに今から行きたいと思います。マジっすか。今から行きましょう。せーの、ポテチ。こちら、あ、これ、すみません、ミヤトとかこれ使ってそう。これにさ、あのグラタンのさ、あのさ、ちっちゃいやつ、あ、入れてす、すごいやん、入れてるやん。詰めてあげるわ、今度。オムライス作るでしょ。あ、そうね、じゃあこれ、え、待って、これあれかも、マトリョシカかもしれん。中にたくさん入ってくる。ミミクロのさ、犬のさ、うん、キャラクターの帽子、スヌーピーのこと言ってますか、もしかして。僕オラフ、牛と抱きしめて、君が私を守るから。これが俺、これがコタ、あ、これコタらしい。ホットケーキプレート、ワッフルじゃない、ワッフルか、はい。あ、ミナトのこれご飯、ご飯だ。ミナトにご飯あげるときてんする。これミナトにご飯あげるときのやつ。あ、口がミナト、かわいい。あ、101匹のミナト、101匹のミナト、どういうことなの、なんか違うんだよ。え、これ何、ファッション、かわいい。あ、ちょっと待って、手が逆やで。あ、そうそうそう、あ、そうそう。いいやん、これどう、あ、いいやん。これとかでもさ、カイタくんとかに着てほしい。確かに、この大きさでちゃんと着てほしい。入らんかな、こんなんね、出てくることは一つだけじゃね。ラブアロンシュート、ちょっと演出やってもらっていい？あのキラキラキラみたいな BGM 流してもらっていいですか？ダダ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 、結婚しよう。ダダダダダダ、求婚です、これが俗に。こちらが求婚になります。寄り目離れる。俺この間さ、寄り目だったのに、ここだった俺この間。何色ですか？寄り目が。下が俺だったの。はい。ただいま。ただいま。買った商品かける2。今回はですね、今後売れそうなやつとか、うん、今売れてる人気の商品とか、うん、企画で使えそうなものを買いましたので、なるほど、ここから紹介していきたいと思います。1点目、こちら。東京ディズニーリスポート。リゾートですね、こちら。ポテトチップスですね。あ、ポテトチップスか。これはただ食べたくて買いました。すごい、なんかいっぱい色入ってるね、うん、みんなに1枚あげよう。そうね、ポテトチップスですね、こちら。次、はい、これでね、なんだよこれは。ベイマックスの拳、うん、あの両手で欲しかったんですけど、コタに言ったら片方しかダメって言われて、自分でもう一個買っちゃって、二つ揃えて。マジかおもろい、ほんまにおもろい。今日ベイマックスすぎ。そう、ベイマックス守るね。あ、守ってくれるの。ミナとかコタを守るね。守ってくれるの。うん、片方いった、喧嘩かも。前にディズニーに行った時に食べた、食べた、これワッフルですね。ワッフル作るやつ、やっぱディズニーでさ買うとさ、めっちゃ並んだ、並んでるから、もう20分ぐらい並んだ。そう、お家で作っちゃおうということで、こちら作ります、ワッフル。じゃあ続いて、はい、はい、ダーン。これはミラメンプレート4枚セット、メラミンプレートだ。あ、これにワッフルを乗せるということらしいです。乗せてますね。いいやん、これ、うん、これめっちゃ使えそう。フリスビーとかできそう。やめてください、フリスビーの。フリスビーはダメです。これを焼いて、これ乗せて食べると、はい、続いてこれと、これと、これとこれ、はい、じゃーん、あー、はい、コタです。こっちミナトです。これどこに、どうで使うんです、これは。え、マジすごいじゃん。
え、かわいい、ちょっとつけて、え、かわいい、めっちゃいいやん、ここかわいい、ということで、これも買いました。はい、どっかに飾っとくか。そうね。はい、続いて、あ、これ紹介し、これは、はい、りょうがが大好きなチョコクランチ、チョコクランチ、バーン、いただきます。いただきます。うん、うまい、なんかうまい。皆さん、家族で食べてください。はい、次、ベイマックスのなんか中にお菓子が詰まってる、世界で初ベイマックスのアトラクションができたらしく、ショップに行ったら美女と野獣とベイマックスが8割を占めていたので、ベイマックス見たことある？あるよ。いや、僕はベイマックス、僕が君を守るよ。こんな感じ、多分忘れたで、キャストさんに何が一番今人気ですかって聞いたら、うん、これが人気なんよらしい。開けます。バーン、めっちゃ可愛くない？何これ、可愛い。待って、一個一個がベイマックスになってる。本当だ。でね、チョコ食べ終わったらなんか入れれるじゃん、めっちゃ良くない？続いて、ハテナハテナハテナ、脳の理解が追いついていないようです。こちらはですね、僕が聞いたキャストさんによると、はい、タオルが人気らしく、ディズニーランドでは。タオル人気なんか4枚入りのタオルなどを買って、うん、お土産で1枚ずつ配るみたいなのが人気らしく、プレゼントとかにあげるならちょっとおしゃれで手軽でいいと思う。いいと思います、うん、それではじゃあ、はい、続いて、そうそう、終盤に差し掛かってきました。バーン、お弁当箱。お弁当箱なんこれ。あ、これあれ、マトリョーシカって言ってたやつやん。多分そう。開けていいよ。美女と野獣。あ、好きね。ベイマックス。まだ入っとる。ミニーちゃん。じゃあまだあるよ。嘘でしょ。なかった。最後。はい。コタが見てないうちに入れた。うん、ですね。なんこれ。水鉄砲で。スイッチありますね、ここに。ここ、あ、寿司。これさ、下向かんのこれ。え、すごい。もしかして？からの？はい。あ、うん、なるほど。あ、なるほど、水鉄砲っていうのはあれなんだね、あの、熱いなぁ。すごいね、これ。結構近距離で受けたらすごい。みたいなね。台風。あ、で、これを切って使うと。やばいよ、やばい、それ、ほんま。使うと、水拭き。可愛さに、やっぱさ、見とれたから俺は。ファッションだけ、インテリア。そう。なんかさ、この中にさ、いい匂いするさ、ルームミストみたいに入れて。あ、え、めっちゃいいやん、それ。そう、回ってるやん。それこっから飛んで弾いてくるやん、これ。え、それでいい感じにミストになるんだ。そういうこと。威力すごくないそれ。なるほど、いいやん。ってことで、はい、購入品紹介はこれにて終了です。以上です。次行くときはこれをかぶって、つけて、乗せてT シャツ着てこれ持ってディズニーランドに行きたいと思います。はい、ディズニーとか行ってなさすぎて。初めて行ったのがヨッピ君とリョウガとも行ったのね。あれ初めての？え、そうだよ。これマジ？あれ1年半ぐらい前なんだ。1年半ぐらい前までディズニー行ったことなくて、俺ユニバ勢だったからさ。ああ、そうね。行ったことなくて。惜しかった？そっからもでもまだ2回しか行ってないから、まだ次で4回目やわ。